めください。お子様連れのお客様は、お子様のシートベルトの緩みのないようどうぞお確かめください。膝の上の小さなお子様は、両手でしっかりとお抱きください。ただいまの那覇のお天気は小雨。気温は28度でございます。
ト着用のサインが消えるまでお席でお待ちください。上の棚をお開けになる際には手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器はご利用いただけます。なお他のお客様のご迷惑になりますので携帯電話の通話はお控えください。どなた様もこの後も良い週末をお過ごしください。皆様、今日もワンワールドアライアンスメンバー日本トランスオーシャン航空をご利用くださいまして1名2名でビタンありがとうございました。